全方位パノラマビューの回転するレストランオービット360ダイニングで絶景とともに上質なディナーを楽しんでいた。まさか本当に飛んじゃうなんて。しかもあんなにすぐ。雨が降っても私なんか怖くて30分粘った挙句諦めたのよ。君のおかげで私もまた一つランクアップした男になったよ。しかしとても刺激的な体験だった。刺激的な体験？ねえ、でもケイかっこよかったわ。惚れ直したかも。そうだコニー。ニュージーランド